覚えてるか。デビュー当時はおとなしい女の子で売ってた鬼塚千尋を、なあ覚えてるか。モテすぎて困っちゃうとほざいてたプリンセス天功、なあ覚えてるか。一眼レフカメラ買ってカメラファンに嫌われた誰逃れ明美を、なあ覚えてるか。新庄剛志が明日も勝つと言った次の日から12連敗したタイガースを覚えてるか。なあ覚えてるか。自分のゴールに思いっきりボール投げた元日本代表ゴールキーパー南雄太を、なあ覚えてるか。森の熊さんの替え歌で訴えられてたパーマ大佐を、なあ覚えてるか。今賢そうにコメンテーターしてるけど昔は SM 上を目指してた東国原英夫、なあ覚えてるか。浜辺のチリチリダンスという曲出した坂下千里子を覚えてるか。なあ覚えてるか。感謝祭マラソンで土屋太鳳炎上したタイムマシン3号の細い方、なあ覚えてるか。空港で全力でネタをしたら薬やってると連行された小島よしお、感謝や謙虚素直さはいつまでも忘れてはいけないこと、どんなに環境変わっても忘れてはいけないこと、アイドルや女優バンドアナウンサーみんなそれを全て忘れた生き物、忘れていない。なあ覚えてるか。 TKO 復活ライブ一発目でグッチのリュックで現れた木本さんを、忘れてはいけないこと。